はい、どうも、てりゃんです。皆さん、お久しぶりでございます。まずは、2020年もどうぞよろしくお願いします。んでね、こんだけ投稿遅くなっちゃった理由なんですけど、新年一発目からものすごく時間のかかる料理をしちゃいまして、ハンバーグが食べたくなったんですよ。ただ、ハンバーグ冷めるなと思って、あ、そうや、煮込みハンバーグならいけるやんってなったんです。で、どうせ煮込みハンバーグを作るなら、デミグラスソースから作りたいなってなっちゃったんです。その結果、こんなことになっちゃいました。で、なおかつ、そのおかげで、この動画の調理編も、ものすごく長くなってます。どうかお食事取られたりとか、お酒たしなみながら、まったりゆったりと見てくださいね。多分集中してみると、ものすごく使えれると思いますので。では、2020年一発目も張り切って参りましょう。というわけで早速今日も作っていきましょう。じゃあでは作っていきましょうか。でまず今回の煮込みハンバーグに使うデミグラスソースから作っていこうと思うんですけど、作り方いろいろと調べてみて、ほんとお店によってとか人によって作り方がいっぱいあったんですよ。例えば、ちょっとすごくざっくりしてるんで申し訳ないんですけど、2つほどご紹介すると、まず簡単に作れるものとしては、ホワイトソースを作る時みたいに小麦粉とバターをこう練るようにしながら茶色くなるまでブラウンルーを作って、で、それをフォンドボーと合わせて作るタイプのお手軽バージョンのデミグラスソース。で、こっちがちょっと本格的なやつなんですけど、1903年のギット・キュリネールっていう、料理本っていうんかな、調理本っていうんかな。そこに記載されてるデミグラスソース作りを元にした作り方で、さっきも出てきたブラウンルーっていうやつと、牛、鶏、トマト、香味野菜、そういったものを使って作るソースエスパニョールっていうものを作って、で、それをどんどん怒濃に濃くしていって、で、最後ちょっと仕上げて作る方法。で、このどんどんソースエスパニョールを濃くしていくこの段階、これがデミグラスのドゥミっていうのが半分って意味。で、デミグラスのグラスっていうのが煮詰めたもの。で、こういったデミグラスっていう名前の由来なんですって。で、今回はこちらのソースエスパニョールを使った作り方でいこうと思います。で、僕の周りにこのソースエスパニョールとかデミグラスソースとかを作ってる人がいなかったので、今回は辻調理師学校さんのホームページというか、そういったものに記載してあったやり方をちょっと参考にしてます。そんな URL は下に貼っておきますね。すごく見やすくて分かりやすいので。ということで、脳書きはここら辺にしておいて、まずはこのソースエスパニョール作りから参りましょうか。ではまずそちらの材料を、せーの。こちらから牛すじ肉、鶏ガラ、玉ねぎ、セロリ、人参。で、牛すじがこれが 1.5kg 分。で、鶏ガラが3羽分。っていう感じですね、今。んで、この牛すじ、鶏ガラ、香味野菜に関しては、それぞれ3日分ですね。まだ3日目用の牛すじと鶏ガラはまだ購入してないんですけど。なんとなくイメージつきましたかね。イメージ的に言うと、まず1日目これでお出汁を取って、んで、ここで取ったものに2日目また同じものを加えてさらに濃くしていって、で、さらに濃くなったものにさらにここを加えて濃くしていくっていう作業ですね。ここまで3日。で、最終日に最後の仕上げっていう、そういう感じです。そうです。4日かかります。ね、もう楽しくなってきたでしょ？んで、初日だけ、これとはまた別に必要なものがありますんで、それらをさらに、せーの。こちらから赤ワイン、トマトペースト、トマトピューレ、ブーケガルニ。で、今回のすごく便利なこのパックタイプのね、ブーケガルニを購入してきたんですけど、本当のプロの方って、ハーブとかをこう、糸でぐるぐる巻きにしたあれを使うんでしょうね、多分ね。まあ、でも今回はこのお手軽なティーパックタイプでいきましょうか。んで、こちらの分量が750、100、100適量っていう感じ。でもこうやって見たら意外とシンプルっちゃシンプルですよね。ということでまずは1日目エスパニョって参ります。で、牛すじは扱いやすいようにちょっと刻んであげるだけ。で、鶏ガラはこのあばらのところの取り残された内臓だけは除去して、これで終わり。
というわけで材料たちの下ごしらえが終わりましたので、これからいよいよ煮出しの工程に入ります。まずはこちらの牛すじと鶏ガラにちょっと手を加えていきたいと思うんですけど、本来ならばこれオーブンでこんがりとさせるんですけど、さすがにうちの家庭用のオーブンだとものすごく時間がかかるので、本日はこちらの魚焼きグリルで参ります。まずは牛すじたちを並べて点火。いい感じにこんがりと焼け目もついてきましたね。続いて鶏ガラも同様に、はい、いってらっしゃい。はい、お帰りなさい。で、今焼いてた時のこの受け皿に溜まったこちらの油もまた後ほど使っていきますんで回収。そしたら続いてこちらのお野菜たちですね。で、今回多分寸胴を使うほどでもないので、今日はこちらの寸胴ジュニアで参ります。そしたらまず大きめのお鍋にオリーブオイルで火にかけてお野菜投入で、お塩一振りして浸透圧の力で時間短縮。あとはしんなりするまで炒めるだけ。お野菜がしんなりしてきたところで、まずはトマトペーストちょっと炒め合わせて、続いてトマトピューレと赤ワイン。そしたらこちらをまず軽く煮詰めて、そうやな、沸騰してから5分くらい煮詰めてみようかな。そしたらここで先ほどの牛すじと鶏ガラを戻してお水適量で、この時の水分は結構大雑把でいいのかなと。どうせこの後煮出す時に水かさもぐーんと下がっていきますんでね。ただこの後沸騰してきたらアクとか油を取りたいので、それがしやすいようにかぶる程度以上あればいいのかなと思います。多分沸いてきましたら、この表面にブワッとしてるやつをすくい取って、あとちょっと分かりづらいですけど、ここの余分な油とかね。そしたらあとは弱火に落として、このままコトコト煮込むことを8時間でございます。このタイミングでブーケガルニではまた8時間後に。ということで8時間経過いたしました。そしたら一度こちらをこして、てか8時間舐めてましたね。食べれそうな牛すじだけ抽出して違う料理にね使おうと思ってたんですけど、もう完全に繊維状にボロボロになっちゃいましたね。根気強く骨抜き出せばなんとか食べれそうやけど、ただこれで1日目の作業は終了ということで、また明日お会いいたしましょう。どうもおはようございます。ではエスパニョールの続きと参りましょうか。こちらが1日目と同様焼き目をつけた牛すじ鶏ガラで炒めたお野菜たち、これらを昨日こした1日目のソースエスパニョールに加えて、でお水、またこの中のものたちがずっぷりと浸るくらいに。そしたら火にかけて、沸いてきましたらこちらの不純物とか余分な油とかそういったものをお掃除してあげて、なんかこの作業フレンチでエキュメって言うんですって。綺麗になったら火を弱めて、またこうしてコトコト煮込むこと8時間でございます。ありがとうございます。そしたらまたこちらをこして、これにて2日目の作業終了。はい、どうもおはようございます。では3日目の仕込みも張り切って参りましょう。で、本日3日目は2日目と全く同じことをします。これまでと同じく焼いた牛すじと鶏ガラで炒めたお野菜たちでお水で火にかけて、また沸いてきたらエキュメをしながら8時間煮出すだけ。てかもうこの作業しすぎてもうバグってきてますけど、普通に考えて8時間煮出すかける3日ってやばいね。もう丸々24時間ですもんね。ガス代やば。で、今回のこの3日目の煮出しで一応第1工程が終わりますんで、最後これをこした時に出来上がりが3リッターになるくらいに水分量の調整をしていきます。ではまた8時間後にお会いしましょう。
ということで、7時間ほど経過しまして、あともうすぐね、これをこしたら終わるんですけど、ちょっと忘れ物をですね、ここにあるブラウンルーってやつ、これ入れてなかったですね、僕。なので、フライパンと濡れた布巾をご用意いただいて、こちらが牛すじとか鶏ガラを焼いた時の油。まあ、バターでもいいんですけどね。そしたらこちらを火にかけまして、では油が溶けてきたところで、ふるった強力粉。そしたらこれを焦がさないように練り上げていくだけ。ちなみに今の火加減は中火ぐらい。で、だんだんと鍋肌の色が変わってきたタイミングで弱火に落として、火から外しては周りを落とすという作業の繰り返し。で、あれから約1時間、だいぶいい感じになってきましたね。そしたらこちら火を切って、今この段階だとこれめちゃくちゃ熱いので、もう100度とかそういったレベルじゃないぐらい熱いので、今ここにこれをバッと注ぐと、これ一瞬で焦げちゃうので、まずはちょっとこちらの粗熱を取ります。もう粗熱も取れてきましたね。てかこの香りなんて表現したらいいんかな。なんかどことなく甜麺醤みたいな甘い香り。まあ両方ともね、原材料小麦粉なんで、まあわかるんですけど、ここでもし焦げ臭い匂いがしたらもう一回作り直しって感じですね。ちなみにこれで今 400g 入ってます。そしたらこれを伸ばして、ダマにならないように少しずつ。よし、ここまで来ればもう大丈夫かな。そうしたらこれらを合体。あとはなじませて、そしたらこちらもう煮出しも終わってるので、これをこして、これにてソースエスパニョール完成。今がね、このくらいな感じ。もうちょっと煮詰めてもよかったかな。デミグラスではないけど、確かにデミグラスっぽいっちゃデミグラスっぽい。でもちゃんとソースになってるね。これお塩とかちゃんと塩分調整して、ローストビーフとかけたら美味しそう。そういう感じの味。で、煮出した後のこっちのほぐれた身なんですけど、これ調べたらこれも結構美味しく食べれるらしい。骨は除去して、コロッケに練り混ぜたりとか。とかこれ普通にカレーとかに入れても美味しそう。これはまたちびちび食べていこうかな。よいしょ。では3日目の今日まででやっと仕上げの直前ここまで来ましたんで、明日いよいよこの仕上げに入っていきます。ではおやすみなさい。では4日目の仕上げも張り切って参りましょうか。では仕上げに使う材料たちをせーの。こちらからソースエスパニョル、フォンドボライユ、赤ワイン、牛肉、バター、トマト、トマトペースト、ベーコン、玉ねぎ、人参、セロリ。で、今回の比率がだいたいこういう感じ。詳しく確認したい方は一時停止もしくは概要欄から。で、急に出てきたこのフォンドボライユとは何ぞやというと、ざっくり言うと洋食で使う鶏ガラスープっていう感じ。フォンドボーだと牛、フォンドボライユだと鶏っていう感じ。たださすがにここまでは手が回らんかったんで、今回はこちらを使用してます。チキンコンソメ。で、こっちのお肉、昨日まではずっとね、牛すじ肉を使ってたんですけど、元のレシピはこれやったんですよ。牛バラのブロック肉。ただまとまった量はちょっと見つけきらんかったんで、今回はこっち。これが牛すね肉ですね。んで、赤ワインってお伝えしたんですけど、ちょっと赤ワインを購入し忘れてまして、こちらがね、マデラワインっていうポルトガルのワインですね。前のも一回動画に登場したかな。結構ね、フレンチのソースとかでも使われるワイン。これがうまいんですわ。度数は高いけどね。てかさすがに皆さんもう疲れた？今回めっちゃ長くなりそう動画。お酒でも飲みながらまったりと見てもらえれば。では行こう。そしたらまずはフライパンにオリーブオイル。点火。まずはお肉に焼き目をつける作業ですね。焼き目がついたら取り出して、続いてベーコンも同様に。で、本来はこれ豚肉の塩漬けを使うんで、パンチェッタ
あれを使うのはきっと正式なんでしょうけど、ちょっと高いので今回はベーコンで代用。これにてお肉関係の下ごしらえ終了。そしたら続いてお鍋にバター、そしたら香味野菜加えて軽くお塩、そしたら軽く色づくまで炒めて、この隙にトマトの準備。ちなみにこのトマトはもう完全に熟した熟々の完熟トマト。そうこうしてる間にこちらもいい感じですね。なのでここでトマトペースト、これを炒め合わせて、続いてトマト軽く炒めて水分を飛ばしたら、ここでマデラワイン。ちなみにちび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 飲み寄ったら結構少なくなってきちゃったんで、別のマデラワインでね、これ料理する人あるあるね。そしたらこれのかさが3分の1になるまでまずは煮詰めていきます。もうそろそろいいかな。そしたらここでお肉関係を全部戻して、フォンドボライユ、そしていよいよ登場ソースエスパニョール。あとついでにブーケガルニで、おそらくこれ結構焦げつきやすいと思うんですよ。もうブラウンルーも入ってるし、だから沸騰したら5分に1回ぐらいはこう底を取りながらかき混ぜていきたいかな。そしたらもうそろそろ沸騰してきそうなので、沸騰してきたらまたアクは丁寧に除いて、こっからさらに90分から120分煮込んでいきます。煮込むというよりかは煮出すっていう感じですけど、で煮込み終わったらこっちのお肉たちはビーフシチューになる感じですね。副産物が豪華すぎるよね。それではまた後ほどお会いしましょう。ということで2時間ほど経過いたしました。もうだいぶデミグラスっぽくなってきましたね。そしたらお肉だけは取り出して、もうかなりポワンポワンの状態ですね。あとはこれを冷蔵庫で冷やして食べやすく切って、でこのデミグラスソースの中で温め直せばビーフシチューの出来上がり。なんと豪華な副産物。そしたら最後これをこせばやっとできたデミグラスソース。もうあとはお塩と胡椒で味を整えるだけ。ちなみに今こういう感じ。すげえちゃんとデミグラスになってる。でしかも焦げ臭い感じも一切なくバッチリ成功した。疲れた。もうこの動画これでいいんじゃないかな。うっしゃ。もうあとハンバーグこねて焼いて煮込んで盛り付けるだけですんでね。あともうちょっとお付き合いくださいね。でこちらが今回のハンバーグの材料たちなんですけど、こちらからひき肉、牛乳、お麩、卵、玉ねぎ、塩、胡椒、ナツメグで、今回の分量たちが、こちらから 2.5kg400cc もっさり5個2個適量。ちょっと伝えづらいか。一応これでお麩が 70g なんですけど、もうちょっとあってもいいかなって感じですかね。ちなみに今回これ全部で約 3kg 分のハンバーグの種が出来上がるんですけど、おそらく今回全部は使わんかな。多分お皿に乗らん気がする。というわけで早速作っていきましょうか。そしたらフライパンにオイルをひいて、玉ねぎボロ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 軽くお塩を振ったら、玉ねぎを飴色になるまで。今結構火加減としては中火ぐらいの強めですね。で飴色になる前に玉ねぎの水分が飛んで焦げてきそうになった場合はちょっとお水を加えてあげると焦げつかなくなるんでおすすめ。そしたら一度こちらを取り出しまして、バットに広げて、あとはこのまんま冷蔵庫で冷やせばブラウンオニオンの完成。ちなみにこちら冷凍も効きますんで、まとめて作っておくと結構便利かも。そんならば玉ねぎを炒めてる間にこのお麩を砕きまして、ハンバーグにおけるパン粉の役割って肉汁を保持するのが役割なので、あとかさ増し。普通のパン粉よりもこっちのお麩の方が吸水力が高いから、こっちの方がジューシーに仕上がるんですって。昔テレビでやってたんで、カジサックさんの動画でハンバーグ師匠も言ってた。
でちなみにこれが肉汁の保持で、牛乳が肉の臭み消しとコク出しで、この玉ねぎが柔らかくするのとコク出しで、この卵が決着させるつなぎの役割。こんなシャバシャバの液体がなんでつなぎになるのかっていうと、卵って熱を加えると固まるので、この固まる力を使ってお肉同士をくっつける感じ。あらかた細かくなったら牛乳に浸しといて、やっぱお麩足りんかったかな。ちなみにこの牛乳に浸しとくっていうのを、なんかこのお麩とかパン粉とかをふやかしてムラなく混ぜやすくするためらしいですよ。ではいよいよ肉ダネをこねていこうと思うんですけど、今回のひき肉が牛と豚が3対1で、わざわざ牛と豚両方ともそれぞれ買わなくても、市販の牛豚合いびき肉って確か牛が7豚が3、もしくは牛が6豚が4とか、だいたいそのくらいの比率らしいので、それプラスちょっと牛ひき肉を買ってくればだいたい3対1になるかなと思います。そしたらまずお塩と胡椒。ちなみに今回ちょっとお塩控えめにしてあります。理由はまた後ほど。でナツメグ。そしたらこれを冷やしながら、まずはこのお肉だけで、この時このヘラとかを使って混ぜた方が体温が移らないんで肉汁がね流れてないらしいんですけど、めんどくさいから手で。そしたら全体的に白くなって糸を引くぐらいまできたら、まずは溶き卵、これを合わせて、よいしょ。そしたらあとはパン粉と牛乳でブラウンオニオン、あとはこねるというか混ぜるだけ。そしたらあとはもうこれをこねて焼けばハンバーグなんですけど、まだここで終わらない。ここで登場するのが毎度恒例フランスのコンテチーズ。そうです、今日はチーズインハンバーグです。だからあれなんですよ、今回肉ダネにちょっと控えめな塩分しか入れてないんですよ。そしたらここからいよいよハンバーグの成形に入ります。そしたらまず手に油を塗って肉ダネセット。そしたら空気抜いて、そしたらお肉を広げて、ここにコンテ、これを包んで、再度空気を抜いて、あとは肉汁が漏れ出ないように表面を滑らかにしてあげて、そしたらここで登場いたしますのがこちらの網油。こういう風に網網になってる脂肪の膜ですね。これ Amazon とかでも買えますんで、結構ねフレンチとかで使うんですよね。この網油でこのハンバーグを包んであげて、よいしょ、こういう感じに。あとは油を塗ったバットに並べて、乾燥線ごとラップをかけたら、ちょっと冷蔵庫で1時間2時間ぐらい寝かしてあげて、ちょっとこの種をなじましておきましょうか。でこの頭が悪いサイズのこの子は僕の趣味の時間です。よいしょ。では1時間ほど寝かし終わりましたんで、いよいよ焼きの工程に入っていきましょうか。そんならばまずわりかし多めのオイル。そしたら火にかけまして、火加減は中火ぐらいかな。この後どうせ煮込んで火を通していくので、あくまでも表面を焼き固めるっていうのと、香ばしい焼き目をつけるっていうイメージでいきます。まずは裏側の網油のつなぎ目を焼き固めて、焼き目チェック。続いて表面も香ばしい焼き色をつけて、そうしたら一度こちらを取り出して、これにて焼きの作業終了。いや分かってるんですよ、なんか少ないなって思うでしょ。僕も少ないなって思ってます。でもね、さすがにちょっと疲れた。ではもう一見これすごく美味しそうに見えるんですけど、中はまだまだ全然生ですんで、これからこちらを煮込んで完全に火を通していきます。ひき肉の生とか一番怖いけんね。で煮込むにあたってこのデミグラスソース、これで煮込むと多分これ焦げついちゃうんですよね。なので最後デミグラスソースで仕上げる一歩手前のこのソースエスパニョールで煮込んでいきます。そうです、もう一回取り直しました。では煮込みに入っていきましょう。そしたらハンバーグを並べてソースエスパニョール、
あとは火にかけて、そうやな、今回結構一個一個が大きいので、沸騰してから25分ぐらいいこうかな。弱火でコトコトと。それではまた後ほど。ちょっと爆発してるものはありますけど、多分もう火が通ったはず。そしたらお皿に盛り付けて、温め直したデミグラスソース、あとは生クリームとパセリで彩ればチーズインデミグラス煮込みハンバーグの出来上がりで、ちなみに僕はパンではなくご飯派なので、お茶碗添えて、でビーフシチューも添えたりして、はい、これで煮込みハンバーグ定食の出来上がりです。では実食編へゴーというわけで無事に完成しましたハンバーグ。いやー、時間かかったね。もう軽々と過去最長調理時間を更新しましたね。トリプルスコアぐらいで。そんならば食べてまいりましょうか。いただきます。ハンバーグってドイツの料理ですんで、ちょっとヨーロッパを感じようとベルギーのビールで、本日はシメイブルーですね。あー、どっときた。あー、うまい。このシメイブルー美味しいけんガンガン飲みたいけど、度数がね 9% あるんですよね。ゆっくりゆっくりいきましょう。そんならば早速このハンバーグからいきましょうか。もうだいぶぬくめ直したけんもう大丈夫なはず。ちゃんとチーズもとろけてくれるはず。この4日かかったこのデミグラスソースもちゃんと添えて、一応チーズ伸びたけどまだやな。まあしばらくしたらもっと温まるでしょ。で箸入れてみた感覚、やっぱね、網油でコーティングされてある分、入るまでちょっとねもちっとしてますけど、入ったら柔らかい。あ、やべえ、マジでうめえ。いや、これはうまいわ。いや、今回のデミグラスソースでいうと、お砂糖とかそういった甘み系のもの全く入れてないんですよ。結構市販のハヤシソースってね、甘いと思うんですけど、だからスーパーで買うやつよりも結構ね、シンプルというかすっきりしてるかも。んでもって今回参考にしたレシピよりもブーケガルニをね、多めに入れてるんですよ。なんとなく。やけんね、スパイスの香りというかね、結構ハーブ系の香りしっかり出てますね。よく馴染みのあるデミグラスソースを佐藤二郎さんやとすると、こっちのデミグラスは佐藤健さんって感じ。結構爽やか系。このソースに関しては結構僕の好みですね。ただね、このハンバーグがね、なんでやろう、ちょっとパサついてるんですよね。なんでやろう、ちょっと原因がわからん。いくよ、ちょっと見よって。ね、あんまりこう肉汁じゅわっとこないでしょ。なんでなんやろ。で、今回のハンバーグのレシピ、あれとほぼ同じ感じでいつもハンバーグ作るんですけど、普段はね、もっとね、肉汁じゅわっとくるんですよ、これ。おかしいな。考えられる原因その1、煮込みすぎ。その2、網油の隙間から肉汁が逃げた。で、その3、まだチーズがドロンと溶け出してこないぐらいの温度なんで、まだ油が固まっとんのかな。ちょっとレンチンしてきます、一回。そんじゃいくよ。おや、ちょっと違うぞ。いや、それでもやな。多分今のに関しては網油の間から漏れてるね。まあそれでも美味しいのは美味しいんやけど、なんかイメージと違うな。おそらくですけど、普通のハンバーグであれば普通に焼けばね、
全面パチッとコーティングされるんで、肉汁って漏れにくいと思うんですよ。ただ今回のこの作り方やと、焼き終わった後、あくまでも中は生の状態なんで、隙間ができてると多分そこから一気に漏れていくんでしょうね。包み方要研究ですね、これ。まあ美味しいからいいんだけど、まずこのデミグラスが美味しいからね。そんなのはいきますか。ちょっと行儀は悪いけど、ソースべしょべしょにつけて、ご飯ワンバンからのここんとこバサッと。いや、これは永遠といけるね。やっぱハンバーグとご飯の相性はめっちゃええわ。もちろん酒とも。はあ、うまっ。あ、ちょっと待って、このでかいやつ結構いい感じかも。見た今。肉汁飛んだよ今。いや、これ相当うまくいっとうかもしれない、このでかいやつ。うわ、テンション上がってきた。あ、やば、マジうま。うまく包めてるやつ、異次元級のうまさなんやけど。まあこれでも若干肉汁は漏れとったけど、それでも相当うまいわ、これ。うわ、なんか報われる気がする。なんか嬉しいけんお酒を変えよう。もうせっかくのハンバーグなので赤ワインにしましょう。わあ、これ美味しい。初めて飲んだけど柔らかいな。フルーティーね。あまり渋くないタイプや。ならば付け合わせのブロッコリーの茎の皮のとこ、ここが美味しいよね、一番ね。あ、絶妙な歯ごたえ。もちろんこっちの房の方もね美味しいけど、やっぱ僕は茎の方が好きやな。ああ、幸せ。頑張った甲斐があるというもんですな。でもよかった、今回失敗と思えたけんさ、ちゃんと成功してるやつもあったわ。あ、一安心。というところでご飯も終わりまして、ハンバーグも残り1個ですね。よいしょ。もう最後はこれをゆっくり食べながらゆっくり飲んでいきましょう。ごちそうさまでした。いやー、うまかったね。デミグラスソースはね、我ながらはうまくできたなと思ったんですけど、問題はハンバーグ本体よね。もうちょっとうまく作れたような気がする。まあ美味しかったけど。で、やっぱホットプレートがあるといいね。以前作った時は大皿に作っちゃったから結構冷え冷えでしたけど、これがあるとね、ちゃんとあったかく食べれるもんね。んでね、僕今結構鼻声やと思うんですけど、完全に扁桃炎でくたばってまして、この時期結構暖房とかもつける時期やからね、乾燥しますんでね。あと皆さんこうならんごと気をつけてね。それなら酒飲むなって話ですけど。んで、今回かなり調理編長いと思いますんで、次回はどうしようかな。結構お手軽じゃないけど、パパッとできて美味しい料理にしようかな。久々の丼にしよう。
というところかな。ではまた次の動画でお会いしましょう。ではバイバイ。